Aloha! いただきます。いただきます。ハワイといえばブルーハワイは外せないよな。味も最高。美味しいよね。しかもここのブルーハワイはちょっと特別なんだよ。人気映画のロケ地で主人公とヒロインがこのお店で飲んだのがブルーハワイなの。だからしばらくは聖地として映画ファンもよく来てたんだよ。へえ、そうなのか。じゃあそれ見てたらもっと楽しめたかもな。せっかくだしその映画見てからまた来ようかな。いいと思う。ストーリーもすごく面白いし。ああでもここでブルーハワイ飲む映画は3部作の最後なんだ。え、じゃあ1と2も見ないといけないな。あとそれだけじゃなくて実はスピンオフでドラマ版もあるの。そこでも大事なエピソードが入ってるから先に見た方がいいね。他にライバルキャラにスポットを当てた作品ともつながってるから 100% 楽しむならそれも抑えたいところ。時系列的にはそれが前だから気をつけて。それから俺が次ここでブルーハワイ飲めんのはいつになるんだ。ごちそうさま。Thank you very much.歩いた歩いた。休憩休憩っと。一番と一緒に動くようになってから歩きっぱなしだ。マイタクシーもなくなっちまったしな。そりゃ自業自得ってもんだろ。そりゃ確かにな。でもまあお前と走り回ってるのも案外悪くね。散々見慣れた街だったが一番たちといるとまた新鮮に感じるっていうか。とにかく退屈しない毎日だよ。そうか。でもそれを言うなら俺もだぜ。右も左も分からねえ街でトミーやちーちゃんがそばにいてくれて頼もしいったらねえよ。出会い方こそろくなもんじゃなかったかもしれねえが今はこうして仲間として笑い合えてんだい。面白えもんだよな。面白えのはお前だからだと思うぜ。普通あんな出会い方して一緒に茶なんて飲めねえって。俺が言うのもあれだけどよ、すげえやつだよ一番は。そっか。ならこれからももっと俺のすげえところを見せてやらねえとね。へえ、今度は何をして驚かせてくれるんだ。そうだな。バンドでもやってみるか。トミー、音楽好きだろ。バンド？お前と？おうよ、カスが一番バンド。トミー歌うめえからボーカルは譲ってやるぜ。そういう一番は何のパートやるんだよ。考えてみたら楽器ってリコーダーぐらいしかできねえかも。バンドのリーダーがリコーダーって斬新で面白いな。だがそれも立派な楽器だ。いつか音合わせでもしてみっか。一番と話してるとなんか時間が過ぎるのが早い気がするよ。気を使わなくていいから楽なのかもな。別に気使ってくれたっていいんだぜ。俺は使わねえけど。使わねえのかよ、たく。さてそろそろ出るか。お、見ろよ、綺麗な夕焼けだ。いつも見てるはずなのにこんな風に感じたのは初めてだな。おお、確かに綺麗だな。せっかくだし写真でも撮らねえか。夕焼けが綺麗綺麗。しまらねえ名前の記念だな。まあいいぜ。お、なかなかいい写真じゃねえか。じゃ
今度は朝日が眩しい記念で撮るか。お前何個記念があるんだよ。だぜ、コツつかめたんじゃねえか。吸収が早いのよね。これが俺の真骨頂よ。へへ、いっぱいやりたい気分だぜ。まだやろってんのか。お近づきの印です。いかがでしょう。これはうーん見せてやるよ。あーばよ。気分が乗ってきたぜ。死にたかねえぞ。調子が出てきたな。
ここらで勘弁してやるよ。また成長しちゃった。いい感じだな。よっしゃ、行くぜ。任せといて。決めに行くよ。よっしゃ。踊ってくださる？喜んで。ぶちかま。ガツンと行くぜ。行くぜ行くぜ。もらった。調子が出てきたな。ビビってんのか。黙らせてやる。風穴開けてやるよ。全力で行くよ。よっ、セリア。ガンガン行くぜ。相手してあげる。かかってみな。受けてみな。調子がいいぜ。攻める気だ。次が強すぎだろ。いい調子だぜ。よし、上昇上昇。コツつかめたんじゃねえか。吸収が早いのよね。また強くなっちまった。俺もまだ若いね。いけるいける。うん、悪くないかも。いけるじゃねえか。悪くねえ。いけるいける。うん、いいな。いけるじゃねえか。うめえ。いけるな。おいしい。悪くねえ。うん、いいな。これで本気出せそう。みなぎってきたぜ。みなぎってきたぜ。なるほどね。そういうことか。なるほどね。そういうこと。なるほどね。また成長しちゃった。なるほど。よし、上昇上昇。ためになるな。コツつかめたんじゃねえか。理解できた気がする。これが俺の真骨頂よ。勉強になったな。また強くなっちまった。What are you staring at?
I'm gonna crush you. よっしゃ、行くぜ。よし。覚悟。シワを伸ばします。よし。もらった。どぎついの行くぜ。やるぜ。はい。金を奪われちまった。こういうことがあるなら ATM に金預けておいてもいいかもな。とりあえず飯でも食べて立て直すとするか。アロハ。Thank you.
What do you want?Get ready for this! かかってきやれ! よーし! よし! やっ!俺の番だ! 次は俺だ! てい!これで仲間になってくれよ。これを俺に。お前と俺はもうダチだ。いい感じだな。いらっしゃい。ありがとう。アローハ。Thank you very much. Don't run off too far. It's not safe though.これだな。うまく取れたぜ。まだまだ。
自分のために買い込みたい。I'm gonna crush you! よっしゃ、行くぜ。任せといて。ビビってんのか。ほら、あら、こうねえのか。相手してる。よし、やるぜ。やるぜ。アロハ。あゆ。えい。Aloha. Thank you for stopping by. Hello.いらっしゃい、ご要望は？これでいい？ここに耐震の出来。始めるよ。見違え。これでいい？いい。
始めるよ。いい子。これでいい？念入り子。始めるよ。いい感じ。ジュリちゃん、ずいぶんといろいろできるようになったね。おかげさまでね。学びたいものは全部学べたし、必要なものも揃えることができたよ。もう投資してもらわなくても当面十分やっていけると思う。そうか。じゃあ投資終了だな。本当にありがとう。腕には自信があったんだけど、理論とか知識が中途半端っていうのは自分でも結構コンプレックスだったんだ。かといって学校に通う暇も余裕も金もないし、通えても周りとうまくやれる自信もなかったから、本当に助かったよ。そりゃよかった。コンプレックス一つ解消だな。うん、マジでおじさんのおかげだよ。本当、どうやってお礼をしたらいいか。気にするなって言ってるだろう。こっちはこっちで助かってるんだし、それに俺も嬉しいんだ。嬉しい？ああ、ジュリちゃんみたいな若くて才能のある子のサポートができたことがさ、実力や才能があってもいろんな事情で学べない子や夢を諦めなきゃいけない子って山ほどいるだろう。しょうがないことかもしれないけどさ、この年になると才能や夢が開花せずに消えていくのってすげえ歯がゆく思えてくるんだ。でも今回のジュリちゃんのサポートで一つの才能を伸ばす役に立てたんだとしたら、こんな俺でも何か生きてる意味があるんじゃないかって、お金以上に意味があることができたんじゃないかって、そんな気がするんだ。これが親心みたいなやつなのかな。まあ親になんかなったこともない、なれそうもないおっさんが言っても説得力ねえけどよ。おじさん。わわわ、ジュリちゃん、本当にありがとう。お礼なんていいって本心からそう思ってくれてるのもよくわかってる。でもそれじゃあ私の気が収まらないよ。私人に借りを作りたくない性格なんだ。だからその私なりのやり方で借りを返させて。ジュリちゃんなりのやり方で。うん、私おじさんに喜んでほしくて、どうしたら喜ばせられるかなってたくさん本を読んで勉強したんだ。今日はそれをしてあげたいなって思って。どんな本をお読まれになったのでしょう。私もそのこういうのを初めてやるからうまくいかないかもしれないけど、喜んでもらえるように一生懸命やるからさ。そんな初めて俺でなんて、そんなダメだよ。お願い、おじさんにだけはしてあげたいからさ。
初めてはおじさんがいいんだ。ジュリちゃんねえ、そこに横になって服を脱いで。いや、やっぱダメだよこんなの。しかもこんなところで。いいの、そこが一番私がうまく動けるから。動くってそんな生々しい。じゃあ始めよっか。ジュリちゃんやっぱそんなダメだって。ってあれ、なんじゃ。私おじさんがどうしたら喜ぶか研究に研究を重ねたんだ。その結果こういう感じがいいんじゃないかと思って。なにどういうこと。練成用の道具なんかお持ちになって。おじさんは強くなりたい人だから。だから私が最強にしてあげる。それが一番おじさんが喜ぶはずだから。はあ、何それ。大丈夫大丈夫、優しくしてあげるから。レッセイ。うまくいったかな。初めてにしては上出来かもね。あらほろひれあれ。これで少しは恩を返せたかな。でもまだ全部は返せてない気がしているんだ。だからそのまた実験台に、またおじさんを喜ばせてあげるからね。さて次はどういうテクニックでいこうかな。もう結構です。まあまあそう言わずに、これからもよろしくおじさん。練成するのもほどほどに。だから危険な女だって言ったのに。やれやれ。おじさん、会いたかったよ。ご要望は？
始めるよ。こんなところかな。これでいい？はい、出来上がり。始めるよ。こんなところかな。じゃあね、おじさん。うめえな。いけるいける、おいしい。さあ、行きますか。全力で行くよ。覚悟、出力全開。腰抜き野郎が俺の番だ。俺の番だな。行くか。Look and see, brother. Take this, huh? Make it easy. Yeah. Let's do it. Take it. Let's go. Hard work.これで仲間になってくれよ。なんだ。わかった。力を貸すぜ。の印です。いかがでしょう。こいつは何だってんだ。来いよ。
俺を飼いならせるか。気分が乗ってきたぜ。始めようぜ。任せといて。覚悟。シワを伸ばします。さてよし、やるぜ。ここらで勘弁してやるよ。いっぱいやりたい気分だぜ。さあ飛び込むぜ。Thank you.